キュルキュル変な音がするわ。そんな時は V ベルトが原因かも。 V ベルトはエアコンやバッテリーの発電、パワステなどを動かしている部品です。キュルキュルと音がしたら交換時期です。車のお困りごとはピットメニューにお任せください。